小さなことでいいからまずは一番になりなさいの著者高田稔でございます。今回はですね、得意なことが見つかるジョハリの窓という項目でお話しさせていただきます。前の項目で好きなこと得意なことを紙と鉛筆を用いてですね、自分自身で見つけてみてくださいっていうことをお話しさせていただきました。今回この項目ではなかなか自分自身では見つけられない方、そういう方に対してジョハリの窓、これはですね、話し出すと長くなります。アメリカの心理学者が提唱している項目でございまして、自分自身で把握しているものと周りの人があなたのことの得意なことを把握してる、認識してるっていうことは得てして違うんですよっていうところなんです。特に今回お話しさせていただくのは盲目の事故、自分自身ではよくわからないんだけども周りの人はあなたのことをこう見てるんですよっていうところに焦点を当ててお話しさせていただきます。やはりですね、何事も前の項目でお話ししました、自分の好きなこと得意なこと、そこに焦点を当てることが大事なんですよっていうことなんですけれども、自分自身でそれが認識してない場合が結構多いんです。これね、私自身もそうなんです。普段はコンサルタントとして企業さん、特に中小企業さんのと社長さんとか営業部長さんの方とですね、1対1でお話しさせていたりするんですけれども、何かの機会にですね、高田、もしよければセミナーとかやってみない？って、いや私自身人前で話すのそんな得意じゃないんですよ、なんていうお話をある方としてたんですね。それで、ある方のご縁で人前100人に対してお話しする機会っていうのがあったんです。こんなのなかなか自分ではできないよって思ったんですけれども、やはりその方から高田ならできるよ、そういうことはできるよっていうふうに言っていただいて、いざ100人の前に立って、壇上を立たせていただいたんですね。それで2時間半も私がいろいろなお話とか質疑応答させていただいて、自分自身緊張したとかは一切ないんですよね。やはり結果的には自分自身が分かんなかった得意なことの一つだったんです。これはもうあくまでも私自身の事例ですので、これ以上お話しするのはどうかと思うんですけれども、ポイントとしては自分自身が気づいていないことをぜひともあなたの周りの人、上司や同僚もしくは部下でもいいです、そういった方に対してどんどん自分自身が気づいてないことをぜひ聞いてみてくださいっていうことなんです。私の得意なこと、私自身が見えていないことってどういうのだと思いますっていうのをぜひとも、恥ずかしいかもしれないんですけれども、率先して周りの人、特に信頼できる近い人がいいです、そういう人に対してぜひともお伺いを立ててみてください。それをすることによってあなた自身が気づいてない自分の得意な領域が見つかれば、それはあなたにとっての今後の人生大きな財産になります。これはですね、間違いなく私の経験からもそういったことをぜひとも率先して周りの方にお伺いを立ててみてください。ポイントはジョハリの窓の盲目の事故、この領域をぜひとも見つけてくださいっていうことでございます。